今釣り場に向かっております。ちょっとアングルがねかなりねえげついことになってますが、今釣り場に向かってます。とっちんです。でですね、このカメラ回してくれてるのがティンティンでーす。はい、そんな感じで、今釣り場に向かってるわけですね。今日はね、なんとなんかアングルおかしくないですよね360度から撮ろうと思いました今日ね、広田釣り部の釣り大会がございます。釣り大会というか天ぷらパーティーがありまして、後でみんなでね野営しつつ天ぷら揚げつつで、その天ぷらを食べつつまったりと忘年会しようかなみたいなプランを立てておりまして、はい。でですね、優勝っていうのがあるんですよ、その天ぷらパーティーでね。というのが一番でかい魚釣ったやつが優勝なんですよ、1匹重量で。でそれを釣るために今釣り堀に向かってます。イエイ。ということでね、重量な。重量ここ重要。せやなせやな雪がさ若干残ってる。嘘。まだちょっと日陰出たら多分雪が若干残ってる。ありますあります。これです。若干ね。でこれが残ってるっていうことはそれだけ寒いっていうことなので、はい、かなり魚のカス低いんじゃねえのとか思われてる方もいるんじゃないかなと思うんですけど、一応ねこの前大型イワナ放流しましたということなんで、それを狙いに行ってみたいと思います。イエイイエイ。イエイ。トド釣り場に着いてしまいましたよ池にはね多分ねたくさんのイワナちゃんが泳いでることだろうと思いますので、頑張ってぶち上げたいと思います。ネジも釣るよね。釣るよ釣るよ。釣るよね。釣るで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 それ釣るで。では早速ね受付の放送させたいと思います。はい、お世話になります。今日の釣り放題1時間のやつですかね。このはい、 OK です。はい、で、3枠のハードルでも、はいみんなが持ってきてください。で、1はそことそこの2のでも、はい。ここに1個ついてますけど、これは貝針です。はい。もし貝針がなくなったら、はいこんな感じで、竿の交換もつれたりしたら、はい、かかったり。なるほど。はい。わかりました。じゃあやってみます。はいありがとうございます。今が1時間後はそうですね。呼びに行きますので、大丈夫ですよ。はい。じゃあよ。はい。というわけで早速釣り行きましょう。行くで行くで。絶対ね。まあ水こんぐらいついといて。はいはい。絶対魚って。ビデオデカマラ。いや。だが割と。釣れました。ようやく1匹。1匹目。今の気持ちを。やっぱり魚面白いね。いいね。いい気する。じゃあ即座に外して次行こう。はいよ。いくよ。元気な男の子ですよ。生まれたみたいな。行こう。
そこなんか色がなんかすごい蛍光カラーのやつもてかいっぱいあるじゃんここ。はあ、できるだけ水面からそうじゃねそうじゃね。来てるー。ふむふむ。岩のだ。まずまずですね。まだこれでも口にかかってる。相当光が浅いっちよし。おいよ。お水変えてくるこれ。お水変えてくる。いやいい。はいよ。弱ってきたー。でかくね。あー逃げた逃げた。でかくねこっち。光の反射で大きく見えるだけ。こっちに帰ってきた。イエーイ。一人だけ青いやつがおるじゃん。あれ気になるね。こっちの方にもかなり来てはいる。動かんねあんま。でかいやつはみんなに。人が目の前に来た時のみ。でもね、ここに着くまでが要は怠け者じゃな。ゆっくりなゆっくりなゆっくりな。そんな焦るなよ。焦ってるのは私。網用意しまして。まだよまだよ。はいよ。うわーブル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 。またよ切れるかもよ。うわーしなっておりますしなっております。信濃川こっちんからの信濃川からのどこ行った。あこっちか。すげえ脱粉脱粉言ってる。すげえ。うわーいやまだね。でもこれ持ちながらやったらこれ落とすかもしれん。オッケーオッケー。じゃあ俺が手前でやろう。おくれ。へいよ。どうしようか。一人二役。お見る見る。オッケー。じゃあ全体で取っとくね。やってるやってる。すげえオレンジ。いやいけるのかそれは。あすげえうわーすげえうわーオレンジはは優勝。間違いね。おりゃうわーダボン。もうなんかよしティティのターンだ。カメラへいパスユー。パスユー。さっきので分かったじゃん戦い方が。来た甲斐があったよ。うわーでかいのやらかしたんだな俺。こんなんが釣れるってすごいよねこれね。ですね。そうですね、59かな。 59。はい。まあ満足。すごい。こっちの細いのはちょっと安気味だけど。51かな。 11。ああやりましたね。優勝しましたおかげさまで。おかげさまでね。あんなんつったら絶対優勝しますよこれね。まあね
でかい58センチと何センチだったっけ。58センチと58と 49? 49かだったっけ。まあ49の方をねティンティンが突っ立ててにします。で2で言っちゃった言っちゃった。まあねこれ翔さんにはシですからね。トキンとッチンやっぱ誰かに似とるって言われたことない？誰かに似とる。誰ですか？菅田将暉その話します。する。でも髪は違うよね。髪はね髪は違うよね。でもさおうおう。ちょっと今運転中だからできないけど、オールバックにしてヒゲ全部剃ってメガネ外したらぽくなるっていうおお母さんに。お母さんにね。てなわけで15人編無事終了優勝しましたんで、はいあとは翔太さんの前で、はい翔太さんが喜ぶ商品を出してはい。我々が優勝するだけですいうわけで、翔太さんが喜ぶもの買ってるのね。そうああ絶対翔さん歓喜のあまり失禁するからうれしょんうれしょん。嬉しょいうわけでね、はいよ今からこっちに店に戻りたいと思います。イエイイエイ。いうわけではいよ。しばしの間さよならさよなら。